さて長野横山監督はご覧のメンバーを送り出しました。ゴールキーパー田中、ディフェンスライン吉村、吉岡、広瀬、水谷、中盤は今日はダブルボランチで予想しています。隅永と坪川、2列目に川田、三田、森川、前線はワントップ武田です。熊本のスターティングイレブンです。システムは 3-5-2 で予想しています。ゴールキーパー佐藤、ディフェンスライン3バックに黒木、姿、酒井、中盤アンカーに川原を置いて両脇に上村と竹本、2列目に杉山とターレス、前線2トップは高橋と伊藤のコンビです。低いボール、クリア不十分でシュートだ。田中触った、まだある、頭でクリア、後ろからシュート、ポスト右にそれていきました。セットプレーから一つチャンスを作ってきました熊本。あ、狙ってきました。最後佐藤触ったか。ここでダイレクトで狙ってきました。柔らかくファーサイドヘディング、こぼれたボールを川田、左に広げて水谷、中に持ち出してクロスを入れた、ヘディング落とした、こぼれを拾って森川、こぼれをシュートは打てず武田、まだある武田狙った、三段左足、ここでルーズを拾ってこれを武田が引き抜きざまで、もう一度彼が狙います。ただ佐藤2度セーブ、さらなるこぼれを三打だったんですが、このシーン川原シャープに入れた、後ろからボレー狙った、決まった、スーパーゴール。セットプレーのこぼれ球、ダイレクトで蹴り込んでいきました。右サイドから川原入れて頭で戻したボール、ここをダイレクトで蹴り込んでいったのは黒木浩平でした。田中健吾が伸ばした手をかすめて、黒木のこのボレー、いやお見事。竹本からターレスが来た、さあターレスだ、ターレス、一瞬の隙をついたターレス、サポーターの元に駆け寄って貴重な追加点が生まれました。うまく入れ替わって最後この転がしたシーンも落ち着いていました。センターにこぼれをもう一度右に広げ直し、寄せが遅れています。川原入れたクロス、低いボールシュートだ、クロスバー後ろからボレー、まだある、左からシュート、枠は捉えませんでした。ここも広瀬が体を張ってブロック、大卒ルーキーの新人2人を入れてきました。坂本です、赤いスパイク16番が坂本、スペースがある、吉村狙った、腕玉で遠目からではありましたがシュートを狙ってきました。
据えて頭で跳ね返して、これはファールの笛です。姿に対するファール、そしてここで長いホイッスル。勝ったのは熊本です。上位を追撃する勝利、アウェーチームが勝ちました。そしてピッチに崩れ落ちるのは長野の選手たち。